こんにちは。こんにちは。病院の方だ。こっち行くんですけど、飲食店ってあったりしますか？奥多摩駅の近くにある。奥多摩駅の近く。奥多摩駅。遠い。奥多摩駅の上に飲食店が一つあって、若い人だったら誰？ああ、我々若い人いないですよ。だから。その手前にはないですか、なんか。その手前にはね、綺麗なんじゃない？これ絵はがきで絵はがき、これ紅葉の時やばそうですね。
浜には4人が今渡っている弁天橋をはじめ、紅葉に彩られた渓谷の絶景を楽しめる橋がいくつも点在しています。ラーメン屋さん、どこにあるの？なんかね、なさそうな感じ。お店の気配が全くない。あ、なんか酒屋。沢のり酒屋あるよ。酒屋さんあるよ。地酒あります。地酒あります。あ、酒屋さんが聞こっか。あ、確かに。さあ、聞きましょう。人いる。お話聞いてみます。聞いてみましょう。テレビがいいかどうかまずい。こんにちは。あ、こんにちは。こんにちは。こんにちは。あっさり。
スープの味、ね、美味しいこれ。ありがとうございます。うまいじゃねえラーメン屋みたいだけど、いや、濃いけど、つかんだな、ラーメン戦争みたいなタオルの巻き方ですけど、ありがとうございます。おお、すごいね。上に乗ってるのは何ですか、わさびですか、これ、これはこれ。わさび、わさび好きには止まらないですよね。わさび好きなの、どちら。うまい、わさびだこれ。ツンとくるというか風味ですよね。まずこの醤油とかガッサリな感じに、わさびが骨ごとに初めてだ、この味は。ここで重要な情報をゲット。目指す断崖絶壁に立つ謎のカフェは、ポッポという名前みたい。それくらい歩けばお店あるんでしょう。
ラの天然水強炭酸水は1、2、3ガリア。ブルナビブルナビふるさと納税最大 30%、 ブルナビなら最大 30% 返礼品に加えて電子マネーが最大 30%。 ブルナビ、すいません、日本の膝が爆発しそうだ、この坂。気をつけてよ。
橋あるよ。ある吊り橋の横でしたもんね。で、これはどっち、あっちかな、下かな、下じゃない、まだ下行ってみますか。行ってみますか。うん、これ見えるか。うわ、これはまだ過酷じゃないですか。こっちから行けるの。ああああ見えた、あれじゃない。ああ、初の錦鯉ベストランド M1 王者と女優吉田ゆきが那須高原で飲食店こさまし。こんなこと言ったからダメだった。ちょっと何言ってるの。Thank you.
宇宙的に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